去る7月20日、東京キリスト教大学主催による第5回目のケアチャーチセミナーが同学内国際宣教センターにて開かれました。今回はケアカフェのすすめと題し、地域に開かれた教会のケースとして食卓を共にすることから始まる高齢者ケアの事例が紹介されました。今教会をサロンとかカフェのように地域に開いて、そのような場を提供している教会が出てきましたので、そういう一つの事例として目黒教会でコーヒー仲間というような食事、そして交わりカフェをしているので、それを講師の横山先生にぜひ皆さんに報告させていただいてシェアをしたいと。そしてそういうカフェとかサロンの場というのは今特に認知症の方が多くなっている中で、認知症の方の集いの場としてオレンジカフェとか認知症カフェで、実際に教会はそういう場所を求めているところに提供している教会もありますので、今回は認知症についての医学的なことも含めた介護の知識と、そしてオレンジカフェってどういうふうな効果があるのっていうことについてのご紹介をさせていただくために開きました。はじめに TCU 准教授片岡雅子氏より認知症の理解についての講義がなされました。年々認知症とされる人数は増加し、と同時にその介護をする家族も比例しています。ここでは認知症の症状や脳の仕組み、その原因、早期発見、予防、認知症の人と接する際のヒントなど、理解を深めながら認知症の人と共に生きる重要ポイントが語られました。現在は認知症の発症を防ぐ手立てはありませんが、早めに気づくことでその進行を遅らせることは可能です。また認知症と診断されたらどうすべきか、具体的な処置や決して一人で抱え込まないこと、問題行動の理由を知ること、そして何より個人の尊厳を大切にし、誇りを持たせ恥をかかせないことを片岡氏は強調しました。聖書は神が作られた一人一人を愛することを教えているように、ありのままを受け入れ、おかしな行動を否定するのではなく、認知症の人に合わせるなど、さらに混乱をきたさないようにするための正しい接し方が述べられました。やはり認知症の方に合わせるっていうことが非常に大切になってくるんですね。認知症の方は自分の言っていることを否定されたりすると、とても脳が混乱したり、脳がこう激しく動揺したりして、本来の自分でなくなるんですよね。ですので認知症の言っていること、あるいは認知症の方がとんでもない行動をしたりすることを、否定をしないで、その方の世界に入って、差し上げるっていうことがとても大切になるんですね。そうしますと、その方はずっとこう心が平安でいられて、それから安心して日常を過ごすことができて、いわゆる問題行動と言われるものが非常に少なく、あるいはなくなってくるっていうことがあるわけですよね。続いて地域に開かれた教会の事例として、コーヒー仲間と名付けられた高齢者向けカフェを提供しているキリスト正教団目黒教会の働きが同教会の横山清牧師より紹介されました。コーヒー仲間設立のきっかけは、牧師夫人が訪問していたある男性が孤独のあまり突然自死したことでした。そんな地域にいる孤独な人をはじめ、問題を抱え悩んでいる人、生きる希望を失った人などの少しでも支えになればと、彼らが集える温かいスペースを始めたのです。特に人はテーブルを囲んで食事を共にするとき、ある種の優しさを得るもの、そんな人との触れ合いの中で得られる安堵感に満ちた優しさの享受が大切だといいます。コーヒー仲間は知らない人同士が知り合う場、情報交換をする場、困っている人を助け合う場として、人と人とをつなげるセンターのような役割となり、以来地域全体でも助け合いの文化が始まるようになりました。と同時に、教会がそんな心の拠り所となっている意義は大きく、人々の教会に対する意識も変えられています。
教会というと割と敷居が高いとか、なんかそんなイメージがどうしてもあるものですから、とりあえずまあ教会にどんな形であろう足を踏み入れてもらおうということで、そういうことで始めたという側面もあります。で、コーヒー仲間の中で少し聖書のキリスト教的な世界観とか、そしてそういう短いお話をする機会もあって、まあ、聖書のお話ってやっぱいいねとか、なんかそういうような反応があって、まあ、少しずつ段階を追いながら、なんか教会にもまた導かれればいいなというふうな、そういう願いは教会全員で持っています。最後の講演は TCU 准教授の井上隆氏が、オレンジプラン認知症カフェの提言と題し話されました。今年1月に政府が発表した認知症施策推進総合戦略、いわゆる新オレンジプランには7つの柱がありますが、認知症オレンジカフェはその中の認知症の人の介護者への支援という項目の一環として推進されています。認知症の人と地域住民が気軽に集い交流する場として全国的に広がりを見せているこのオレンジカフェは、認知症の人の意思が尊重され、できる限り住み慣れた地域で自分らしく暮らし続けることができる社会の実現を目指すものです。そしてまさにその地域に置かれた教会こそがオレンジカフェを提供するのにふさわしいと井上氏は進めます。なぜなら教会は年齢、仕事、趣味や関心事、国籍など環境が違う人々が集まり、すでに共同性を持ったコミュニティといえ、高齢者に優しい地域のモデルになりうるからです。井上氏は続いてオレンジカフェを開いている教会の事例を紹介し、カフェの参加者の声やその多様な効果などを挙げ、教会が認知症カフェを始めてみることを励ましました。オレンジカフェというところでは、そこに地域の地域包括支援センターの専門職のスタッフとか、地域の民生員さんとか、要するに地域のその町づくり福祉づくりの一環としますので、地域の専門家や専門機関と相談をしながらやっていく方が、いろんなたくさんのいろんな方に来ていただく、特に教会だけでやるとすごく地域の人が警戒をしたりとか、なんか、なんか どうなのとかっていうことがあったりするので、やっぱりそういう公的な働きとしてやってますよっていうことをするには、そういう公的な機関と連携を取ってやっていくっていうことがよろしいかと思います。プログラム最後はグループディスカッションが持たれ、介護全般と教会、クリスチャン、認知症について、教会が行う福祉の働き、今日の分かち合いの4つのグループに分かれ、それぞれ重荷のあるテーマについて質問したり、他の参加者の経験や意見を聞いたりと、具体的な学びの時を持ちました。教会が地域に置かれている以上、何かしたいと願っていた参加者の皆さんは、今回のケアチャージセミナーを通し新しいチャレンジが芽生えていました。教会が地域に使えるっていうことが、まあ、何でもいいからできたらいいなと思いますね。私自身は子どもの貧困に関心があって、今6人に1人でしたか、貧しい家庭のお子さんがいらっしゃるということで、子ども食堂みたいなことを教会ができたらいいんじゃないかなと思いますし、あとはなんていうか、グループホームみたいなこともできたらいいなと思って。今までその教会がカフェをやるなんてことは全く考えてなかったんですけども、ね、今日の話を聞いて、そういう形でその地域の人たちとのつながりを、ね、持っていくことができるというのは一番大きなヒントでした。ですから、まあ、多分これから道のりは長いと思うんですけども、ぜひそういうことも考えていきたいなというふうに思いました。高齢者、認知症の人々が著しく増加している昨今ですが、しかし教会が彼らに手を差し伸べることで、神の愛を知る人たちも同じように増え続けると信じます。